ピカリンです。ですね、今日はですね、よくピカリンがほっぺに刺してるように見える、安全ピンありますね。はい、あれ質問がよく来るんですけど、本当に刺してるんですか？どうやってつけてるんですか？っていう質問がよく来ます。なので、今日はそれをね、動画でわかりやすく皆さんに説明したいと思います。はい、まずはですね、こちら。これがよくやってる、それですね。ほっぺに刺さってるように見えます。その付け方なんですけど、実はね、刺してもないし、こちらです。じゃじゃーん。つけまつげのね、のりですね。単なるつけまつげののり、ティーアップので、一応ピカリンが使ってるのはティーアップのです。ですが、つけまつげののりだったら何でも大丈夫です。このつけまつげののりをですね、まずこの安全ピンといっても、これはイヤーカフなんですね。本当だったら、こうやってこの穴が開いている部分ですね、隙間が開いている部分をこういう耳のこういうところに刺して、こうやってなんか軟骨にピアスを開けてる風に見せるためのもの。でほら、開いてるように見えるじゃん。本当はこうやってやるようなやつのもので、これに糊をつけて、これにこうね、糊をつけて、ここに貼り付けて、しばらくつけまつげをつける時と同じような感じでこうやってちょっとだけ押さえます。そうするとね、もうここに穴が開いてるので、ちょっとここに穴が開いてるので、本当にね、皮膚に刺してるかのようにまるで見えます。こういうトリックでした。そしてそれ以外にもイヤーカフの安全ピンは持ってないよっていう子とかも、全然普通の安全ピンでいいと思います。普通の安全ピンを貼るだけでも全然そう見えます。例えばなんですけど、こちらちょっとちっちゃいですけど、この安全ピンもこうね、普通にこうやって刺すじゃない、貼るだけでも可愛いです。こうちっちゃいやつとかだとね、余計本物っぽく見えて可愛いかなと思います。さらにはね、こういうなんかハートのついてるやつとかも、これはネットで売ってます。アングラセイセイさんっていうネットのところで買えます。これは手に入ります。こうですね、これが普通の安全ピン、これを貼ればこうなります。これはちっちゃい安全ピン、これもおしゃれに見えます。ちなみにこれはですね、ピカリンはイルアングレーの京さんがやってて、それをリスペクトしてやっております。ね、みんなもぜひほっぺに穴を開けないで、かつちょっとなんかロックに、バンギャチックに決めたいっていう方は、こういうおしゃれをしてみたらいかがでしょうか。ママにも怒られないし、ピカリン様の真似をしたといえばね、ピカリン様の株も上がります。はい、よくできました。ということで、また何かね、こういうの知りたいなっていうのがあったら、ぜひどんどん教えてください。答えていきたいと思います。またねー。